続いては塩の香り紀ノ国線どうぞ。歌わせていただきました。改めまして塩の香りでございます。どうぞよろしくお願いをいたします。ありがとうございます。今日初めてお目にかかる方もいらっしゃるかと思いますが、ぜひぜひ覚えて帰っていただければなと思っております。塩の香り、塩の香り、覚えた？ありがとうございます。そして紀ノ国線1曲目歌わせていただきましたけれども、前には実は配信の、ね、方には見えないかと思うんですけど、一番前にパンダの方がいらっしゃいまして、ありがとうございます。これは紀ノ国線にちなんでのパンダでよかったですか？ありがとうございます。そう、実は和歌山県を走っている紀ノ国線なんですが、パンダ号、紀ノ国パンダというね列車が走っておりまして、乗ったことある方もいらっしゃるようです。あるんですね。そう、かわいいね、電車なんですよ。またこれを機にまたぜひねご旅行行かれる際は、はい、パンダに注目していただければと思います。はい、ぜひぜひ、限られたお時間ですけれども楽しいお時間過ごさせていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。よぎりのがんに包まれて静かに眠る、ブーブーブーシャット、ブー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 シャット。 Thank you。今にも空が泣き出しそうな、どこ鳥の
橋のたもとで何をしてるの恋さん一人声かけたいな大阪の人泣いているのか笑ゆきてん誰かの後振り向かないで花の好きです札幌好きですあなた好きです札幌好きです誰よりも雪の重さに耐え抜いた耐え抜いたライラックの小枝に花が咲く頃爽やかな風とともに訪れる恋の気配に振り向けば緑に映える赤レンガ好きです札幌好きですあなた好きです札幌好きです誰よりも道行く誰もが見えるよ君に二人で帰ろう出会った街へ胸にしっかり抱きしめたなら話はしないもう二度と上海上海上海尋ね人投げた別れの横波が残座さ残座さ残座とよ残座さ残座さ残座とには抱いても情けはんだけど未練から味わわさは寄され寄されと流れ